はい、ワールドシフトチャンネル谷崎テトラです。ワールドシフトのコアメンバーに、大切な一冊の本を紹介してもらうというコーナーを展開していきたいと思っております。よろしくお願いします。はい、はい、テトラさんおすすめの本って何ですか？いっぱいあるんですけれども、やっぱ今の時期ですね、ドローダウンっていう本をやっぱ紹介したいなと思うんですね。テルさんもドローダウンね、読まれたっていうね、うん、感じなんですけど、今ね本当にね環境とか SDGs っていうのに関わってたりとかしてる人はこれ必読ですよね。会社に一冊というか、もう会社に一冊あってみんなで回し読んでほしいという感じの本なんですけれども、じゃちょっと早速紹介させてもらいますね。ドローダウンっていうこの本なんですけれども、これアメリカでずっとベストセラーになっていて、日本で翻訳されてなかった本なんですけど、これポール・ホーケンっていう方が著者なんですけれども、このポール・ホーケンさんっていうのはもともと自然資本の経済とかネクストエコノミーとかサステビリティ革命とか、おそらく環境のアクティビストの中で最も世界で有名な人の一人なんですよね。でいろんな環境 の関係者っているんだけど、やっぱりこの人の、ね、視点っていうのはそのエコロジーっていうものと経済ってものをいかに結びつけるかっていうことを、ちゃんとやってらっしゃる方っていうか、そういうような視点で見てる方なんですね。なので今の資本主義が問題なんだっていうことを言う人いっぱいいるんだけど、じゃあどういう資本主義なんだっていうのに対して、自然資本、自然というものを資本として考える、とりあえず経済っていうものがあるんだよってことを、このポール・ホーケン、エモリ・ロビンスなんかが作った自然資本っていう言葉、今もう自然資本って言葉自体がね広がってますけど、そしてまあそういったものがこうネクストエコノミーを作るんだよっていうようなこととか、サステナビリティ革命って本もね結構話題になった本なんですけども、この本もこのビジネスそのものが環境を救うんだ、今でこそ SDGs っていう言葉が一般的になって、ビジネスを通じてサステナブルってことが実現するっていうのはもう、もう当たり前というか、まあ、それがもう直球勝負のやり方だっていうようになってきてるけれども、やっぱりこの80年代90年代と企業がやってることっていうのはサステナブルの真逆、エコロジーの真逆、環境を破壊するのは企業だってっていうように、まあ、なってた時代において、いやビジネスを変えることによって環境っていうのは良くなるんだよってことを、この SDGs という言葉が生まれる何十年も前からずっと言い続けたのがこのポール・ホーケンさんなんですよね。やっぱそこのところがね、他のなんていうかな、トゥリーハガーと違うんですね。トゥリーハガーっていうのは木に抱きついてこの木切っちゃいけないっていう従来の環境運動のことをトゥリーハガーって言うんですけど、まあ、確かにそれも重要なんですよ。もう切られてしまう木にこうハグしてこう守るっていう環境運動も大切なんだけど、そもそもこの木を切らなくていいような経済は何だろうかとか、そうじゃない経済っていうのを作ることによって、大丈夫になることがあるんだよってことをまあ示した人がこのポール・ホーケンさん。なのでこのポール・ホーケンさんが果たした役割ってすごい大きいんですよね。まあ、この惑星が今以上に危機的な状況を迎えたことはかつてないんだと。それで気温は上がって海水面は上昇し、当初の予定をはるかに上回る規模とペースで気候変動の影響が出現していると。政治的レトリックではごまかせない規模の状態になってるんだということで、これは全ての分野あらゆるレベルの解決策を要求してるんだっていうのはメッセージになっていて、まあ、これやっぱアメリカでこうすごいベストセラーになって日本でも早く出ないかななんて思った、これはクラウドファンディングでねこの、実現して、今年の正月からね書店の店頭に並ぶようになったんですけど、これも本当に一巻に一冊。国立環境研究所の江守正太先生って、まあ、多分日本で気候変動問題に関して最も詳しく正しい情報を提供してらっしゃる方なんですけど、この江守正太さんが翻訳をする形でこのポール・ホーケンの、ドローダウンっていうのが出版されたんですね。バイデンさんがねクリーンエネルギー220兆投資するとか、菅政権なんかも気候変動に対してもね、グリーン成長戦略ってことを展開している時期に、じゃあ CO2 削減っていうことが実際にこの可能なのかどうなのか、2050年までにそれができるのか、果たしてできるのかっていうことをみんな疑問に思う人いっぱいいるんですけど、具体的なその方法とかそういったものをこの網羅したのがこの
ドローダウン。もともとこのやっぱ気候変動っていろいろ言われていて、大気中の CO2 濃度が過去80万年で最高レベルになったって、これ2018年の記事ですけれども、もう過去80万年の中で最も CO2 がまあどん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 増えてきている、ついには 400ppm を超えたところまでこういった、ドローダウンって言葉なんですけれども、このドローダウンっていうのは大気中の温室効果ガスの濃度が年々減少し始める時点のことを言うんですけれど、まあ、テルさんはね読んでるからご存知かと思いますけれども、こうずっと人類が文明を築いて近代文明になるとともに、こうずっと二酸化炭素の濃度というのがどんどん上がってきたというトレンドがあったわけですけど、まあ、僕たちがいろんな努力をすることによって、その上昇していた二酸化炭素濃度がちょっと下がり始める、そういう地点が必ずあるはずだというか、まあ、どっかで下げなきゃいけない、そのターニングポイントになるっていうのがまあドローダウン、その上がってきた二酸化炭素濃度がこう下がり始めるポイント、このドローダウンっていうののために何をすればいいかってことが書かれているのがこのドローダウンという本なんですね。でネジオプロジェクトとしてのドローダウンっていうのがまあ立ち上がって、世界中から集められたさまざまな研究グループっていうのが190人と言われてるさまざまな研究者が、すでに存在している温暖化対策っていうものに調査して、科学的なデータに基づくプロセスを通じて地球温暖化に対する100の具体的な解決策ですね、これもこの本に100個この解決策が書かれているわけです。それが測定されてモデル化したというようなことで、まあ、これがちゃんとこのドローダウンっていうのが実現すれば、30年以内にこの温室効果ガスっていうののこの上昇のトレンドが、まあ、また下降のトレンドに戻っていくというようにまあ言われていると言われているんですね。ということで地球温暖化を、まあ、ストップさせるためのこの100の方法、これ全部で100個このね書いてあるわけですけど、実際にこの100の解決法って具体的にどういうこと書かれてますか？もうちょっと見出しだけざっと読んでみると、まずエネルギー、食、女性と女児、建物と都市、土地利用、輸送、資材、そういったようなこと細かく、ジャンルに分かれていて、例えばエネルギーだったら風力発電、マイクログリッド、地熱とかソーラーファームとか屋上ソーラーみたいなのがいっぱいあります。で、食の分野っていうのも、植物性食品、まあ、いわゆるビーガンとかね、ベジタリアン今だいぶ広がってきてるんですけど、まあ、そういう食を変えるというようなこと、農地の再生とか食品廃棄ですね、そういったような領域もありますよね。温暖化を対策するっていうこととこの食っていうことはすごく結びついていて、特に僕たち消費者ができることの領域だとこの食の領域が本当に多い。それから女性の問題っていうのが実は気候変動にすごく関わりがあるんだっていうのも結構大きなトピックとして扱われてるんですね。うん、今この僕たちがこのどんどん人口が増加していって、それとともにこの環境はどんどん悪くなってるんですけど、iPad っていう考え方があって、IPAT っていうのが略なんですけど、まあ、エコインパクト、地球環境の負荷っていうものは人口と、それからアフルエントっていうのかな、豊かさ、うん、豊かさっていうのと、あとテクノロジー、これが掛け合わせると、その環境の負荷っていうのが高まるんだっていう考え方があるんですけど、70年ぐらいに、ね、そういう考え方が出たんですけれども、まあ、そういう、その、じゃあ、まずそれを、良くするためには人口っていうものをこれ以上このどんどん増やないようにするっていうようなことと、女性っていうものの教育とか、まあ、意図しない妊娠っていうんですかね、毎年7400万人の女性が望んでない妊娠をしてるんですって、まあ、そんなことも書いてあるんですけれども、っていうことは望んでいて子供ができることはとっても喜ばしいけど、望んでないのにもかかわらず子供ができてしまうっていうようなこと、まあ、それは教育のこともあるしみたいなことが実は気候変動に大きく関係するんだっていうのも書かれてるんですよね。うん、100あるうちの一番結構大きな比重を占めるんだって書かれているものが、実は代替フロンって言われてるもの
が実は一番重要なんだってことに書かれていて、なかなかそのこと自体多くの人に知られてないんで、この本なんかでね知られるようになるといいと思うんですけど、昔フロンガス問題っていうのがあったんだけど、うん、そのフロンガスの問題に対して代替する代替フロンっていうのが出てきた。それによってオゾン層の破壊が止まったんだけど、実はそれが温暖化ガスとして強烈な、場合によっては1000倍以上の負荷が、CO2 よりも多くの負荷をかけてるんだというふうに言われていて、なのでこの代替フロンの代替フロンが必要になってきてるっていうこと、これ環境のことをね学んでる人は結構知られているんだけど、一般的にはなかなかこれ知られてなくて、ちゃんと代替物があるので、そういったものに変えていくってことが結構大きなインパクトがあるよねっていうようなことがあったので、うん、みたいな形でこの様々な分野においてこの気候変動対策に関しての具体的な方法がこれ一冊で書かれているというのがこのドローダウンという本ですね。100個この解決策が載ってるわけですけども、それぞれの解決策に一体その解決策がどれだけ CO2 が削減できるか、何ギガトン削減できるかっていうことと、それの実現可能性っていうようなことですね。新しいテクノロジーだけどそれを実現するのは大変なんだっていう技術もあるんだけど、どのぐらいの実現の可能性があるテクノロジーなのかっていうようなこととか、そのためにどれだけのコスト、いくらそれに対してお金がかかるかっていうようなこと、そんなようなことが、書かれていて、ある種その環境に対してのアクションのエビデンスになっております、うん、ビジネスセクターの人にとっては、全てのページがビジネスの種になってるはずなんですよ。昔みたいに環境とこの ビジネスっていうものが対立してるっていう時代はやっぱもう終わって、で、ビジネスという、逆に言うとビジネスの、条件の中に、エシカルであったりとか、エコであったりっていうものがもう組み込まれてるのがもう当たり前というか、そうしないと投資も集まらないっていう時代に今なってきてるので、やっぱそこ知っている人と知らない人っていうのとか、世界の見え方が違ってくるんだと思うんで、だいぶ熱く僕は推してますけれども、はい、まだ読んでない方は、ぜひお買い求めくださいと思いますけど、なんかねすごい分かりやすいですよねこの本、本当に具体的に書かれててね、なんか CO2 の排出削減のなんか規模感も書かれてて、なんかすごいエビデンスとしてもしっかりしてると思いますんで、ね、すごいいい本だなって本当思います。ありがとうございます。はい、この辺本当面白いですよね。僕もね、家族のとことか、あと食事ですよね、やっぱね、やっぱフードロスの与えてる影響がランキング高かったりとか、はいね、あとビーガンですよね。この辺が食料廃棄の削減が3位ですよね。で、植物性食品を中心とした食生活が4位なんでね、この二つをちょっと、こう、頑張るだけでもやっぱ結構なインパクトがあるのかなとか、わかりやすいなと思って。食品廃棄は、CO2 削減量は70ギガトン。うん。CO2 の問題と食料廃棄の問題って結びついてない人もいるかもわかんないけども、実は CO2 の削減のためにも、食品廃棄ってとても必要なんだっていうことがあったんですね、うん。ということで、今日は僕のおすすめの一冊ということで、ドローダウンを紹介させていただきました。はい、ありがとうございます。はい